あなたは今、学校や職場で辛いことを我慢してはいませんか？ 2016 年、アメリカのケーブルニュース局の人気女性キャスター、グレッチェン・カールソンは社内の一室で苦痛の時間を過ごしていました。一緒にいたのは CEO のロジャー・エイルズ。彼は数年でこのケーブルニュース局を全米一にまでのし上げた敏腕テレビマン。しかし、ロジャーにはとんでもない悪い癖があったんです。それはグレッチェンへのセクハラ。この日も彼はいやらしい視線を彼女に送ったり、性的な言動を繰り返しています。彼女はついに我慢の限界に達したんです。いい加減にしてください。グレッチェンの強い言葉にロジャーはひどく狼狽。それを見て彼女は、さすがの彼ももうこんな嫌がらせはやめるだろうと胸をなで下ろすんです。しかし、そんな彼女に驚くべき展開が待ち受けていたんです。なんと彼女は会社をクビになってしまうんです。アメリカのテレビ界を揺るがした悪質極まりないセクハラ事件。強大な権力を持った相手に女性キャスターは勝つことができたのか。前代未聞となった裁判があぶり出したのは根深い性差別の闇でした。おっそす、マジで花見がしたいよ。ケンちゃんです。セクシーすぎて逆にハラスメント。ごめんなすって、弓矢美子です。いいよ、全然。愛があるわね。本日はね、アメリカ中が注目したもう最悪すぎるセクハラ事件についてなんです。いやもうセクハラはダメです、もう。ダメ絶対。でも全米っていうのはちょっとスケール大きすぎんじゃない？もうアメリカはもうなすことやることなすことやるなすやること全部でかいんですよ。そしてね、なんと実はこの事件で被害者もね、加害者ももうアメリカ人だったらみんな知ってる超有名人だったんです。まあなんかセクハラってね、軽い感じでね、言葉使ってる人もいるんですけど、やられた側からしたらさ、もうトラウマになったりとかさ、人生を悪い意味で変えちゃうレベルのことじゃないですか。だから本当にね、良くない。まあそもそもね、今回のセクハラの舞台となってね、ケーブルニュース局なんですけど、こんなことがまかり通ったね、テレビ局、もう一体どんな場所だったのかね。とんでもないわ。もう見ていきましょう。全米トップのニュース局。遡ること6年前の2016年、アメリカのテレビ業界を破竹の勢いで勝ち進むノリに乗ったケーブルニュース局がありました。その名は FOX ニュース。1996年に設立された FOX ニュースはその後たった6年で視聴率全米ナンバーワンに。そしてこの年には利益がなんと日本円でおよそ1792億円に上り、アメリカで最もお金を稼ぐニュース局となっていたんです。その大躍進を支えてきたのは CEO のロジャー・エイルズ76歳。彼はニクソン、レーガン、ブッシュら歴代の共和党大統領のメディアコンサルタントとして活躍していた男でした。 FOX ニュースのトップ就任後は保守的な論調の放送内容で国民の人気を集め、瞬く間にこのニュース局を全米トップへとのし上げたんです。彼が作る番組は視聴者が驚くような仕掛けが凝縮されていました。派手なグラフィックや効果音、容姿端麗な女性キャスターを起用することで華やかなショーのような演出をしていたんです。エンターテインメントとニュースが融合されたロジャーの番組は視聴者の心をわしづかみにしました。めちゃくちゃやり手じゃないのよ、この人。メディア戦略に関してはプロ中のプロだったんです。トランプがヒラリーと戦ったね、大統領選でもロジャーはね、トランプの助言役を務めていたんです。そしてそのロジャーが作る番組にはある絶対的な気持ち悪いルールがあったんです。ロジャーの口癖、それはテレビは視覚メディアだ。内容の充実だけではなく、目で見て楽しめる番組こそが視聴者を引きつけるというものでした。そのため彼は番組の顔となる女性キャスターの服装にも強いこだわりを持ちます。彼は女性キャスターたちにいかなる状況でもミニスカートとハイヒールを履くように指示。さらにキャスターが座るデスクは透明な作りにしていました。これは彼女たちの両足が画面にしっかり映るための演出。足を見せる。この演出にかける彼の熱量はある意味異常。そのこだわりぶりはたまたまニュースキャスターの足が機材のコンピューターで隠れてしまっただけでも、あのクソコンピューターをどけろと自らスタジオに怒鳴り込んでくるほどだったんです。彼が私たちの服装まで指定するのは本当に番組を盛り上げたいだけなのか、それとも女性キャスターをはじめ周囲の人間は彼のやり方が行き過ぎていると感じることがあっても、決してそれを言葉にすることはありませんでした。なぜなら FOX ニュースが多くのファンを獲得し売り上げを伸ばしたのはロジャーの演出があってこそ。社内の人間はロジャーの言うことが正しいと思うしかなかったんです。こうして女性キャスターがミニスカートとハイヒールを履いて出演することはロジャーの名前を取ってロジャードレスコードと呼ばれ、暗黙のルールとして徹底されるようになりました。いや、視覚的なメディアだからってさ、足出す必要性なんて全くないじゃない。もうこれ完全におじさんの趣味でしょ、これは。自分からこういう格好したいとかとはまたね、違いますもんね。そしてね、皆さんもね、もうお察しの通りだと思うんですけど、実はこのロジャーこそがアメリカ中を騒がせたセクハラ騒動の加害者だったんです。しかし一体なぜその事実が明るみになったんでしょうか。恐ろしすぎる報復。
FOX ニュースを全米トップのニュース局に成長させたロジャー。いつしか彼はテレビ業界の帝王とも呼ばれ、業界で働く者ならば誰も逆らうことができないほどの大きな力を得ていたんです。しかし2016年7月6日、そんなロジャーが一人の女性から訴えられました。その内容はセクハラ。世間はこの大スキャンダルに大きな関心を寄せるんです。それは訴えられたロジャーが有名だったからだけではないんです。彼を訴えた女性がアメリカ人の多くがその名を知る人物だったから。彼女の名はグレッチェン・カールソン。たった1ヶ月前までロジャーのいる FOX ニュースの看板番組を担当していた人気キャスター。グレッチェンはスタンフォード大学卒業、さらにミスアメリカでの優勝経験があるというまさに才色兼備な女性。彼女は1990年から地方局のキャスターとして活動を開始。その後どんどん頭角を現し、数年後には大手テレビ局のニュース番組で女性初となるメインキャスターに大抜擢。2005年 FOX ニュースに入社した後は看板番組を数多く担当し、人気キャスターとして活躍。女性キャスターとしてまさに順風満帆というイメージのあったグレッチェン。しかしそんな彼女がロジャーをセクハラで訴えたというこの事実はアメリカのテレビ界に大きな衝撃を与えたんです。いや、これ確かに日本に置き換えたとしても大スキャンダルよこれ。男性がね、多いね、この報道畑においてね、このグレッチェンさんはね、女性のね、キャスターとしてパイオニアだったわけですよ。そんなね、偉大な方にね、ロジャーはね、日常的にこう、セクハラを繰り返していたんですよ。許せない、本当に。グレッチェンの訴訟内容はロジャーから受けた被害を赤裸々に語るもの。彼女が最初に違和感を覚えたのは2009年のこと。番組で一緒に司会をしている男性キャスターの性差別的な態度についてロジャーに相談をした時、ロジャーはグレッチェンの悩みを聞くとこう答えたんです。君は男嫌いなところがある。もっと男性と仲良くするといい。それからというもの、ロジャーはグレッチェンの体をジロジロと見たり、気持ちの悪い言動を繰り返すようになっていったんです。気持ち悪いなマジで。時には後ろ向きに立つように指示され、背後から体をじっくりと見られたことも。彼はグレッチェンの足を褒めて、一緒に無人島に行きたいと二人きりになることを匂わせる発言をすることもあったんです。絶対言っちゃダメそれ。グレッチェンが強く抵抗しないことを知ると、それはさらにエスカレート。ついには直接的に性的な誘いを受けることもあったというんです。そんな日々が続く中、彼女はとうとう堪忍袋の緒が切れたんです。グレッチェンはロジャーにきっぱりとセクハラをやめるように直訴。これでようやく仕事に集中できる。彼女は気持ちを切り替え、大好きな報道の仕事に全力を注ごうとしました。しかし彼女の環境に少しずつ変化が訪れ始めるんです。重要なポジションから突如外され、給料も減額に。もともと人気キャスターである彼女がこのような人事を受ける原因が思いつかないんです。一つだけ可能性があるとすれば、それはロジャーからの報復。しかし彼女はその大きな闇の力にただ流されていくしかなかったんです。そしてとうとう2016年6月、彼女は FOX ニュースをクビになってしまうんです。あまりに理不尽に仕事を奪われた悲しみや怒り、それは彼女の背中を強く押しました。私は何も悪いことをしていない。彼女は業界の帝王であるロジャーを相手にセクハラと不当解雇を訴えることを決意したんです。このエロ親父、本当に。このエロ親父、本当に。最悪じゃない？もうね、気持ち悪って感じですよね。しかもここに出てきたこと以外にもね、絶対もっといろんなことをね、嫌がらせね、やってるんですよ、こいつは。絶対やってるわよ。グレッチェンさんには頑張ってほしいんだけどさ、相手帝王でしょ。いろいろ根回しできそうじゃない？そうですよね。もう巨大なね、大きすぎる権力をね、相手にね、訴訟を起こしたグレッチェンさん。その後ね、彼女は勝つことができるんでしょうか。権力を倒す最終兵器。グレッチェンがセクハラを訴えると、ロジャー側はすかさずコメントを発表。彼女の告発の内容は事実無根。解雇の理由は視聴率が悪かったため判断した。ロジャーは全面否定をして、真っ向から彼女と争う姿勢を見せたんです。彼の妻も真っ先に夫を擁護。妻は社内スタッフに根回しを行い、ロジャーを守るように先導しました。相手は全米一の金と権力を持つニュース局の CEO。どれだけ真実を話したとしても、嘘つきと言われてしまえば立ち向かう術がないんです。一人で戦うにはやはり大きすぎる敵だったのか。しかしグレッチェンの元に届いた声は彼女を否定するものだけではなかった。ずっと誰にも言えなかったけど、私もあなたと同じなの。ロジャーからひどいセクハラの被害に遭っているという女性たちが一斉に声を上げ始めた。彼女たちはキャスター、プロデューサー、記者、モデルなどその職種は様々。誰もが自分の夢を実現するため FOX ニュースにやってきていた。ところがロジャーはそんな女性たちの真面目さや向上心を利用した。希望の仕事をさせてあげるよ。給料をもっと増やしてあげようか。そうして彼は非道なセクハラ行為を繰り返した。グレッチェンの告発に勇気をもらい、共に戦う決意をした女性たちはその後もどんどん増え続けた。その数なんと20人以上。ロジャー見境なさすぎない？どんだけ出てくんのよ、本当に。その後ね、グレッチェンさんはね、ロジャーを追い詰めていくんです。
多くの味方を集めたグレッチェン、自分のためにも、そして声を上げた女性たちのためにも、何としてもこのセクハラ男に勝たなくてはいけません。ここで彼女は密かに隠し持っていた最終兵器を取り出します。ロジャーがどれだけの金や権力を積んでも言い逃れできなくなる動かぬ証拠、それは会話の録音データ。実はグレッチェンはロジャーを訴える2年も前から彼のセクハラ発言をこっそり録音し保管していたんです。ロジャーがセクハラを全面否定することも会社を巻き込んで隠蔽に動くこともあらかじめ想定済みだったグレッチェン。めちゃくちゃナイス。彼女が裁判で提出した録音データはロジャーのセクハラをはっきりと裏付ける重要な証拠となるんです。いや、さすがね、グレッチェンさん。すごい。いや、でもよくさ、日本でもこうやって音声取ってる人いるけどさ、これってふと思ったんだけど、法律的に勝手に取ることって問題じゃない？気になりますよね。なんか YouTuber とかがね、やってるわね。ぼったくりバー行ってさ、勝手に録音してたり、今回のように裁判の証拠としてね、提出したりとかね、いろいろ状況とかが違うんで、実はそこでね、分かれてるんです。ここね、皆さん気になりますよね。というわけで本日のメトラキーワード、秘密録音について。秘密録音は会話をする当事者の一方が相手の同意や了承を得ずに会話を録音すること。言った言わないの水かけ論になりがちなパワハラやセクハラの訴訟では非常に有効な証拠になると言われているんです。勝手に会話を録音するという行為自体は違法ではありません。しかしその会話を SNS で公開すると名誉毀損やプライバシーの侵害として法的な問題が生じることがあります。裁判で証拠として提出するならともかく勝手に世間に公表するという行為は注意した方がいいと言えます。さあね、グレッチェンがね、コツコツとね、もうね、ほんと素晴らしい。貯めてたね、録音の音声によってね、ロジャーはね、どんどん追い詰められていくんです。よっしゃよっしゃ。一体この後、彼はどうなってしまったんでしょうか。帝王の凋落。20人を超える被害女性の告発、そしてグレッチェンの音声証拠によってロジャーの敗北はほぼ間違いないものになりました。この状況を見てすぐに動いたのは FOX ニュースの親会社21世紀 FOX。すぐさまロジャーを解雇し20億円もの和解金をグレッチェンに払うことでこの騒動を収束させたんです。帝王ともてはやされたロジャーだったんですが、最後はトカゲの尻尾切りとして業界から追い出されました。その後彼はトランプ前大統領の助言役に就任するんですが、翌年の2017年くも膜下出血により死去。世間を大きく騒がせた彼はあまりにあっけなくこの世を去りました。一方ロジャーがいなくなった FOX ニュースは少しずつ生まれ変わりの兆しを見せていました。ミニスカート着用のいわゆるロジャードレスコードは撤廃。女性たちはパンツスーツなど自分の着たい服を着て番組に出演することができるようになったんです。そしてグレッチェンも新たな道を歩み始めたんです。勝利を収めたグレッチェンはこの騒動をきっかけにキャスターの仕事を辞め、女性の地位向上や権利を守る活動をスタート。2018年には自身も優勝経験があるミスアメリカの理事長に就任。見た目ではなくこれまで成し遂げてきたことで女性たちを審査したいということから水着審査を廃止するという大改革を成し遂げたんです。実際この改革には賛否両論が巻き起こったんですが、彼女は最後まで自分の信念を貫き通しました。そんな彼女は社会にはびこるセクハラ問題について後にこう語っているんです。セクハラという行為が未来を消し去ってしまうことは許されることではありません。セクハラは今も世界中で起こっている問題。しかしそれを変えたいと思う人たちが社会を大きく動かし始めたことも事実。お互いを尊重して生きられる社会を私たちは作っていかなくてはならないんです。